アイテム番号 SCP-87JP。 オブジェクトクラスユークリッド。特別収容プロトコル。 SCP-87JP に指定された人物はすべてプロトコル覆面に従い、外れないよう改造されたヘルメットを装着した状態でサイト81の標準人型収容施設に収容してください。また SCP-87JP の増加が確認された際には適宜収容措置を施してください。またすべての個体は別々に保管してください。説明。 SCP-87JP は一般的な中年日本人男性の顔をした現時点では3人の人間です。その特異な性質は、他の人間が SCP-87JP の顔を直接視認した時に発現します。ただし、顔の面積のおおよそ半分以上を認識する必要があります。メガネ、ルーペなどの透過物越しに見た場合もこの異常性は発現しますが、SCP-87JP を元にした写真、動画像、絵画はその性質を持ちません。SCP-87JP に暴露した人間、以降、SCP-87JPA と表記は即座に顔に強いかゆみを訴えます。その後、SCP-87JPA の頭部には骨格の変形、頭髪の変色、脱毛、異常成長、他にも歯の状態や瞳の色、表皮状態や表情筋の変化などが起こり、おおよそ17分かけて SCP-87JP の頭部と同一の形状になります。この状態の SCP-87JPA は SCP-87JP と同一の性質を持ち、SCP-87JP として細分類されます。また、この作用による頭部以外の肉体的変異や記憶や人格への作用は現在確認されていません。以下は SCP-87JP のについての実験記録です。実験記録 87JP 3日付19対象 B0871 実施方法 SCP-87JP 14に暴露させ変異開始が確認され次第拘束ヘルメットをかぶせる。その後ヘルメット内部のカメラで様子を観察する。以降の実験において特に記載がない場合これと同じ手順で行われたものとする。結果、17分13秒後、変異の終了を確認。B0871 の頭部は SCP-87JP-14 と完全に同一のものに変化しました。B0871 を SCP-87JP-15 と認定。実験記録 87JP-4日付19対象 B0872 実施方法 SCP-87JP8 に暴露させ手順通りに処理する。尾行 B0872 は白人の女性で瞳の色は青く髪はブロンドです。結果16分58秒後変異の終了を確認。 B0872 の頭部は SCP-87JP8 と完全に同一のものに変化しました。B0872 を SCP-87JP16 と認定。分析、変異は人種、性別は関係なしに起こるらしい。瞳の色、髪の色、肌の色も完全に SCP-87JP と同一のものだし、顔つきは男性のものに見える。平田博士。実験記録 87JP-5 日付19対象 B0873 実施方法 SCP-87JP-12 に暴露させ手順通りに処理する。尾行 B0873 は102歳の男性です。結果17分8秒後変異の終了を確認。 B0873 の頭部は SCP-87JP-12 と完全に同一のものに変化しました。被験者0871を SCP-87JP-17 と認定。分析、
年齢も関係ないらしい。平田博士。実験記録 87JP6 日付20対象 B0874 実施方法 SCP-87JP11 に暴露させ手順通りに処理する。尾行 B0874 は顔に大きな傷を負っており感知していません。また右目が失明しています。結果16分32秒後変異の終了を確認。 B0874 の頭部は SCP-87JP11 と完全に同一のものに変化しました。 B0873 を SCP-87JP18 と認定。分析対象の状態を全く問わないことが確認された。平田博士。実験記録 87JP7日付20対象 B0875 実施方法 SCP-87JP13 に暴露させ手順通りに処理する。また実験直前に SCP-87JP13 の方に傷をつける。結果17分3秒後変異の終了を確認。 B0875の頭部は傷をつけられる前の SCP-87JP13 と完全に同一のものに変化しました。B0875 を SCP-87JP19 と認定。分析、どうやら、暴露元の SCP-87JP の顔になるのでなく、そのさらに元の SCP-87JP の顔になるようだ。平田博士。事件記録 87JP-04-20 SCP-87JP 群の小規模な収容違反が発生。SCP-87JP の全個体は38分後までに収容、あるいは終了されました。この際、2名の死者と4名の負傷者が発生。そして13名が SCP-87JP に変化しました。多数の SCP-87JP が、確認される限り、全く会話をせずに協力し、脱走を果たしたことから、SCP-87JP 独自のコミュニケーション方法が存在すると推測されます。インタビュー記録 87JP。対象、SCP-87JP15。インタビュアー、中川博士。吹き、このインタビューは、事件記録 87JP。04の直後に行われた。録音開始。こんばんは。こんばんは。あれ、前の人じゃないんだな。平田博士は SCP-87JP になりました。ああ、なるほど。そうだった。ではまず、自分の名前を言ってみてください。SCP-87JP15。その前は D-0871。そのもっと前は？わかりました。では、いくつかの質問に答えてください。以下、5分間ほどの間、中川博士による心理テストが行われたが、精神的な異常は見られなかった。なるほど。ご協力ありがとうございました。いやいや、いつも世話になってるからな。というと、窮屈だし、変な実験には付き合わさせられるが、衣食住には困らない。正直ずっとここにいたいぜ。なら、なぜ脱走しようと？俺が、そう思ったからだな。あなたが、ですか？あ、いや、ここにいる俺じゃないよ。あっちにいる俺だ。他の SCP-87JP ですか？あんたらはそう呼ぶが、あれは俺だよ。テレパシーのようなものですか？いや、違うね。あんたは、自分が何を考えているのかわからないのかい？どういう意味です？俺は、俺だから、俺だ、だから、俺が何を考えているのかわかる。それだけだよ。録音終了。終了報告書、SK、クラスシナリオの発生を危惧し、
これ以降、SCP-87JP を使用する実験は禁止されています。